シリコーさん、フットコーンエレキの使い方を教えてください。任せとけ。今日メグタスは初めてフットコーンエレキデビューっていうことで、改めてエレキ、フットコーンの使い方、はい、ね、復習になるかもしれないし、やったことない人も参考になるかもしれないので、まずこれはもうセッティングした状態で、バウデッキはしっかりと固定する。ここが外れちゃうと、パコンとエレキ外れちゃうから。はい。で、このエレキもしっかりつける。で、バッテリーにつないで、で、バッテリーにつないだときに、はい、ここ3つスイッチがあるんだけど、はい、これが変な方向に入っちゃってると危ないことが起こる場合があります。はい。まず、この一番左側のスイッチは、このモードにすると常に押さなくてもスイッチが入った状態になっちゃう。今やってみますけど。こう。ね。これが入ったまんまでバッテリー繋いじゃったりすると急に暴走することがあるから注意。はい。まあ、長距離移動の時とかに使います。はい、基本はこの真ん中にしておくと、これを押すとスイッチオンになる。で、気をつけた方がいいのはこの一番右側のハイバイパス。ここに一番右側に入った状態で不意に押したりすると、もう全速力の状態になっちゃうんで、はい、危ない。この状態でプロペラが変な方向を向いていて不意に押しちゃったりすると、船がギュイーンと横に動き出して落水する危険とかがあるんで、セッティングの時はここのスイッチが真ん中になってるか、はい、ね、で準備 OK で、でここのダイヤルでパワーの増減になります。これを押しながらこう、これ全速力、スピード遅めで、基本はハンドコンエレキと違って、エレキこれバックはないんで前進だけなんで、バックしたい場合はこう一番踏み切ってプロペラをバックになるようにして押すとバックします。これが難しいんでちょっと練習がいるんですけど、で基本は真ん中ら辺にしておいて、そうですね、左に行きたい時はかかと側、はい、右に行きたい時はつま先側。このプロペラのインジケーターがプロペラの向いてる向きを表してくれてるから、はい、慣れないうちはこの矢印を頼りに進みたい方向に進む、はい、なんか質問ありますか？質問したいことが分かりません。まずは湖に出てみましょう。はい、ね、多分ね、最初慣れるまではちょっと釣りしづらいと思うんだけど、半日もやればフットコンもだいぶもう見ないでもこう投げたり、まあ何よりハンドコンと違うのは両手がフリーになるから、はい、巻きの釣りとかワームの釣りとかもやりやすい。ハンドコンだと必ず片手が塞がっちゃってるから、うん、結構大変なんだけど、フットコンだともう慣れてくれば足で、ね、あの手足のように船が動かせるようになってくるから両手フリーで釣りがしやすいっていうことで、メグタス初エレキ、はい、出船です。